松山市南梅本町の四国がんセンターで25日患者家族総合支援センターのだんだんがオープンしました。だんだんはがん患者や家族、医療関係者の支援を目的にしています。鉄筋コンクリート3階建てで、延べ床面積はおよそ700平方メートルです。看護師やソーシャルワーカーなど6人の専従スタッフを配置しています。市民に開放する2階はインテリアの専門家も携わり、照明や内装にこだわった温かな雰囲気です。常設のサロンとなる憩いの広場や、およそ500冊の図書や情報検索コーナーを設置した学びの広場などがあります。3階は医療者向けで、交流スペースや貸し出しできるミーティングルームを備えています。開館時間は平日午前9時から午後4時で、誰でも無料で使えます。皆さんの生活の中でここに来て悩み事が解消された、不安が少しでも楽になったとかいうようなところは目指して、皆さんに利用していただけたらと思ってますし、そういうところになるように私たちも頑張っていきたいと思います。